衝撃 BTS メンバーを S と M で分けたら驚きの結末が。こんにちは、 BTS ファンの皆さん。今回は BTS のメンバーを S と M で分けるとどのように分かれるのかについて考えてみたいと思います。最近 BTS についての話題が盛り上がっている中で、メンバーそれぞれの性格や特徴についても気になる人が多いのではないでしょうか。まず皆さんは BTS メンバーが旅行などしている旅番組をご存知ですか？実は BTS は過去に何度か旅番組に出演しており、その模様を見ることができます。この番組ではメンバーそれぞれが自分の個性を発揮して楽しく旅をしている様子が描かれています。さて、そこで気になるのが、BTS のメンバーって全員 S だと思いますか？という質問です。実は、BTS のメンバーを S と M で分けることはできるのでしょうか？これについて、ファンの間でも意見が分かれているようです。まず、S とは、自己主張が強く、自分の意見をしっかりと持っているタイプのことを指します。一方、M とは、他人に頼ることが多く、マイペースな性格を指します。また、M はマゾヒスト、マゾヒストの略であり、自虐的な言動をすることもあります。さて、話は戻りましょう。BTS の中でメンタルが強い人は誰なのでしょうか？ファンの間では、様々な意見がありますが、その中でも特に上がる名前があるようです。一体、誰なのでしょうか？結論から言いますと、それはジミンです。ジミンは、メンタル面で強さを持っており、自分の感情を上手にコントロールすることができると、評価されています。彼は、心の内を語ることもあり、ファンの心を癒す存在となっています。また、BTS の中で、女性の扱いが上手いのは誰なのかも考えてみたいと思います。これも、ファンの間では注目されている話題の一つです。その答えは全員なんです。BTS のメンバーはデビュー当初から女性ファンを大切にしており、コンサートやイベントでは常にファンサービスを行ってきました。彼らは女性を尊重し、コミュニケーションを大切にしている姿勢が伺えます。最後に BTS の新曲についても言及しましょう。プラネットという新曲が発表されましたが、ジンは兵役中ではないのでしょうか？実は、これについては誤解があるようです。ジンは、兵役の義務を果たすため、一時的に活動を休止している状況ですが、まだ兵役に入れていないのです。ファンの皆さんは安心してください。彼が、BTS の一員として活動を続けることは間違いありません。今回は BTS メンバーを S と M で分けるとどのように分かれるのかについて考えてみました。また、メンバーそれぞれの魅力や特徴についても触れました。BTS のファンであれば、彼らの個性を知ることは楽しみの一つですね。最後に、BTS の新曲にも期待しましょう。彼らの音楽はいつも私たちを驚かせてくれます。今後も、彼らの活躍から目が離せませんね。楽しみに待ちましょう。動画をご覧いただきありがとうございます。この動画が気に入っていただけましたら、グッドボタン、コメント、そしてチャンネル、登録もお願いします。